Guten Morgen aus Japan. 小石のつぶやき、ホンフォンク。今回は日本への渡航情報についての放送です。今、この動画を夜撮影しております。夜なのになんで朝の挨拶 Guten Morgen なのかと言いますと、割とさっき起きたからです。朝に一回目が覚めて、携帯とかちょこちょこいじってたりはしたんですけども、ベッドの上からほとんど動くこともなく、二度寝、三度寝を繰り返し、こんな時間になってしまいました。いや、疲れが溜まっていたんでしょうか。よくわかりませんけれども、土曜日一日、だらだら過ごしてしまいました。それでは今回の本題でございます。日本人の方で日本国外に住んでいる場合は、所轄の在外公館に在留届というものを提出します。紙のフォーマットで大使館や総領事館で提出する方法もありますが、今はオンライン上で簡単に手続きをすることができます。時々めんどくさいからやってませんみたいな方いらっしゃるんですけれども、在留届を出していないといろいろ不都合が生じることがあるかと思いますので、登録がまだの方はぜひぜひインターネットで簡単にできますので登録をするようにしてください。一回インターネットで登録しちゃうと、何か変更事項が生じた時も簡単に申請できますし便利ですね。今僕はツパンに住んでいるので、ツパンの日本国大使館からこのような連絡が来ておりました。メールは昨日の2020年4月24日に届いているものでした。メールのタイトルがキプロスからの出国及び日本への帰国便についてご案内とあります。それではメール読み上げますね。在留邦人の皆様及び当地滞在中の皆様、24日キプロス政府は現在行っている一般旅客フライトの離発着の禁止を5月17日まで延期することを発表しました。しかしキプロス滞在中で出国及び日本への帰国を検討されている方へ、キプロスからの出国及び日本への帰国便についてご案内いたします。当地英国大使館から以下のロンドン行きのフライトに外国人も搭乗可能との案内がありました。スケジュールは以下の通りです。同フライトで同日に羽田行きのフライトに接続できます。そしてこちらにフライトのスケジュールが2つ書かれてありますね。4月26日日曜日と4月28日火曜日の2日間。フライトのスケジュールはラルナカ空港をそれぞれ10時40分発、ロンドンヒースロー空港着が13時40分のようですね。で、便名が A34910 とありますね。これは A3 というのがエーゲ航空の航道ですね。で、便名が4910便ということです。上記のフライトはいずれの日も以下の東京行きのフライトに接続しています。で、スケジュールがこちらに書かれてますね。 JL44 JAL ですね。こちらは日本航空です。ロンドンヒースロー空港を19時20分発、翌日の15時15分に羽田到着のようです。利用をご希望の場合は旅券に記載された英文フルネーム、日本旅券番号、生年月日、連絡先、括弧書きで航空会社が予約購入手続きを行う連絡先を当館宛てに、4月26日をご希望の方は4月25日土曜日午後9時までに、4月28日をご希望の方は4月26日
日曜日午後6時までにご連絡ください。当館から取りまとめの上航空会社に通報します。その後航空会社から各個人に直接電話連絡があります。購入手続きは電話でのみ対応し、支払いはカード決済となります。同フライトに乗るためには東京行きの航空券の購入が前提となります。なお JAL 便が予約可能か事前に確認することをお勧めします。在キプロス大使館領事館というふうに書かれてあります。つまり今この状況で日本に帰られたい方のための便ですね。でイギリスのロンドンから出発している便に接続するもので、日本国籍の方が一番からロンドンに飛ぶ便は日本に接続する便に乗る前提でしか乗ることができないというような条件となっているようですね。僕は日本に戻る予定はそもそもないんですけれども、この JL44 便の航空券を購入するとしたらどのくらいになるのか。で、このメールが来たのも4月24日なので結構ギリギリですよね。で、このギリギリの発見というのは、僕は元旅行会社に勤めていたので、なんとなく想像はつくんですけれども、正規運賃の恐ろしい金額じゃないかなと思っているんですが、実際確かめてみましょう。早速ホームページを開いてみました。Japan Airlines。この Japan Airlines、通称 JAL さんですね、のホームページは居住国を設定する必要があるんですけれども、今回はイギリスのロンドン発着のフライトを見る必要がありますので、この URL 見えますでしょうか。 UK バージョンですね、こちらを開いております。それでは早速フライトを検索してみましょう。まず出発がロンドンのヒースローですね。で、東京の羽田行きです。で、往復で帰る人は往復で買った方がいいのかもしれないんですけれども、一応片道で見てみます。さあ、どんな金額なんでしょうか。日系の航空会社の欧州発の片道航空券って、僕、絶対めっちゃ高いと思うんですけど、どうなんでしょうか。料金が表示されました。あれ？あれ？1129、これはイギリスサイトなのでポンドで表示されているんですけれども、1129ポンドエコノミースペシャル、こんな料金があるんですね。で、上にタブが出てるんですけれども、27日28日29日もなんか比較的お値打ちなお値段で取れそうな感じですね。本日レートで、1129イギリスポンドは1290ユーロだそうですね。僕はユーロの通貨で生活しているので1290ユーロか。ちなみにこれを日本円に直すと、どのくらいの価値かと言いますと、日本円だと15134円だそうですね。うひゃー高ーって思うかもしれないんですけども、こんなね、間際で直行便で、しかも日系の航空会社で、片道15万円で帰れるんだったら、僕の感覚で言うと安いなと思いますね。僕が実際にこの金額をやすやすと払えるかっていう意味で言ってるわけではなくって正規運賃で計算されていないという意味では、現実的かなという意味で、お値打ちかなという
意見ですね。まあ、僕が15万円払えっていきなり言われたらもう、いや15万円高い無理っていうふうに答えられると思います。で、4月の28日の場合ですね、まあ、同じ金額ですね、1129イギリスポンドということだそうです。正規運賃のもう本当にめちゃめちゃ高い金額になるんじゃないかなっていうふうに思っていたので、まあ、この値段で乗れるんだったらまあいいですよね。あ、しまった。税金や燃油サーチャージは別のようですね。なので合計金額で言うと 1315.26 イギリスポンドということだそうです。ということは日本円にして計算すると174,868円。まあ、結構な金額になりますね。まあ、ただ繰り返しますが、正規運賃のようなものではなさそうだったので、日本に帰国を検討されている方からすると、間際にもかかわらず、良心的な金額と言えるんじゃないでしょうか。イギリスのロンドンから東京に行くまでのフライトは値段は分かったんですけれども、千葉からイギリスに行くフライトはどうなってるんだっていう感じですよね。それでこのエーゲ航空のホームページを見てみたんですが、どうやらこの便は電話でしか予約ができないので、ホームページ上は非公開のようですね。そしてダルナカーからロンドン行きの直行便に関しては、オフィシャルの、まあ、通常運行のフライトで言うと6月1日から来年の5月31日までスケジュールが立っているというようなことが書かれていますね。このフライトが値段いくらやねんって話ですよね。非常に気になってしまいますが、片道ヨーロッパ内でも安い航空会社と高い航空会社があるんですよね。で、エーゲ航空は多分そんなにめちゃめちゃ高くないような気がします。まあ、大体200ユーロとか300ユーロぐらいではいけるんじゃないかなというふうに思っております。と考えますと、大体日本に行くだけで費用が20万円ぐらい飛ぶっていうような感じになりそうですね。で、まだ東京の方だったらいいんですけれども、まあ、僕なんかは実家関西ですし、まあ、その他地方にお住まいの方とかであれば、まあ、東京からの移動も考えないといけませんよね。って考えると、まあ、結構な金額になるんじゃないでしょうか。あと改めてフライトスケジュール見てるんですけど、13時40分に着いて19時20分まで待たないといけないっていうのは、普通の人からすると結構しんどいんじゃないでしょうか。まあ、僕みたいなやつはもう全然空港で時間潰すのはもうお手の物なんですけどね。まあ結構過酷な感じですよね。多分今こういう状況なので、検査とかめんどくさそうですよね。今は検査が非常に厳しく行われて、まあ、そうこうしているうちに時間が経っていたっていうこともあるかもしれないですね。心配なのは時間をその潰す時に免税店とかきっとどうなんでしょう、空いてないんじゃないかなと思いますね。あとは空港ラウンジっていうものも通常通り営業しているんでしょうか。その点気になりますね。本当に何もないところでさらにソーシャルディスタンスがとかっていう風に言われてゆっくりできなかったりとかしたら、もう本当にそれこそ大変ですよね。この時期に飛ぶことに関してはいろいろ懸念されるところはありますけれども、実際自分が
飛んでいくわけではないのでわからないことだらけなんですけれども、またまあそういう体験をされた方の情報等どこかにあるようであれば僕も研究してみようかなと思っております。繰り返しますが、僕はこの2回の旅程いずれも利用するつもりはございません。今日本にいても僕はしょうがないですからね。しばらくツパンに残りますと、このような感じで日本国外に居住している場合は在留届を提出することによってこのような有益な情報をいただくことができます。僕は今ヨーロッパ在住10年目に入っているんですけれども、正直こういう緊急事態みたいな感じのメールが来たのはもう今回のこのコロナウイルス騒ぎになってから初めてですね。いつ大事な連絡が来るかは分かりませんから、しっかりとメールも目を通しておく必要がありますね。ところで先日も日本国大使館から同じような連絡が入っているようでした。でそのメールはあいにく僕のところにはなぜか届いていないようで、そのメールの存在は僕が今お世話になっている会社で一緒に働いている日本人の同僚たちが教えてくれました。大使館からメール来てましたねみたいな世間話をしていて、ああどんなメールが来てるんだろう確認しなきゃなと思っていたんですよね。でその場ですぐ確認すればよかったんですけども、後で確認して見たところ、メールボックス迷惑メールフォルダーも含めて連絡が入ってなかったんですよね。で翌日、いや僕のところに連絡がなかったっていうような話をして、まあ、僕の上司がメールを僕のところに転送してくださったんですけれども、そのメールの内容がですね、もう明日こういう便が出ます乗られる方は至急連絡くださいみたいな感じで、すっごい緊急性の高い連絡だったんですよね。なので僕がメールを転送いただいた時にはもうすでにメールの内容的に賞味期限切れのものでしたまあこういった緊急の連絡が入ることがあるんだなっていうのがよくわかりました。でしかもその時のメールの内容は、チパンラルナカ空港からおドイツのフランクフルトに臨時便が出ますっていうような内容だったんですよね。基本的には日本国大使館からの連絡なので、日本行きのフライトに接続していますよっていうようなご案内だったんですけども、僕みたいにおドイツでも生活基盤があるものからすると、まあ、今回のロンドン行きよりも非常に興味関心度の高いフライト情報でしたね。今このタイミングで日本やおドイツに戻ることっていうのは考えていません。なので見逃してしまった情報に関しては取り急ぎ必要なものではなかったのでよかったんですけれども、こういうメールが届いていないということが分かったので日本国大使館にすぐ電話をしました。で確認したところ、僕のメールアドレスはきちんとメーリングリストには登録がなされてあるということでしたので安心しました。まあ、ということは僕が今利用しているヤフージャパンのフリーメールのサーバーか何かの問題だったんでしょうか。まあ、何はともあれ内容は僕にとって緊急で必要なものではなかったということと、あとは周りの日本人の方の助けによって、まあ、こういうメールが来ていたんですよっていうようなことが分かったので良かったです。やっぱり海外で暮らしていると
日本人の方とお話をすることによって得られる情報っていうのは大きいですし、大事だなっていうふうに感じますね。で、日本人コミュニティを非常に大事にする方と、まあ、避けて生きていらっしゃる方と、まあ、それぞれいらっしゃるかと思うんですけれども僕最初ドイツのデュッセルドルフに住んだ時に、日本人とか日系企業とかが本当にすごい目立つ存在で、あ、なんかせっかくヨーロッパ生活始めたのに全然海外暮らし感がないわみたいな感じで思ってた時期がありました生意気な頃があったんですよねでも結局日本人の方には本当にいろいろと助けていただきましたし、日本人コミュニティのありがたさというのを非常に知ることができました。本当にありがたい存在ですよね。今後何か起こった際にお互い助け合えるような良好な人間関係、またコミュニティを作れたらなと思っております。僕自身も最新情報には気をつけて、情報を見逃してしまった方に適切な情報を提供できるような、何かしら少しでも社会貢献できるような存在になれたらいいなと思っております。それでは今回の放送はこの辺で終了いたします。ご視聴ありがとうございました。また次回以降の放送もご視聴いただけますと嬉しいです。それではAuf Wiedersehen bis zum nächsten Mal. ごきげんよう、さようなら。